なんか春来たんかなと思ったけどさ、意外とまだ寒かったりするよね。博多に帰ってきて、博多座見て、リマート稽古、母親は今日じゃない、群馬から博多は、あ、群馬からね、東京に行ったの。東京にもともと泊まってたんですよ。あのコンサートとかあったからずっと東京行って、だから群馬まで移動して、群馬から東京にね泊まってた。コーンスープ温まろうと思って、現役の時はさすがに無理だけど、卒業したらいつかパーマかけてみたいなって最近思うんだ。前髪ぐぬぐぬするのにハマってて、ちょっとこれはね特に何もやってないんであれですけど、まだまだお忙しい日々は続きそうですか。これからはね、来週に横浜でフェスがあるので、でもそっちはねちょっとそんなに、なんだろう、一部二部と分かれてるんだけど、そのなんか30分とかそういう感じじゃないと思うので、そうしっかりね練習して頑張ろうって感じです。あとは舞台稽古ですね。今月なんかフェスとかあったけど、ちょっと舞台のね稽古とかぶってたので、そう出れないんだけど、今月に関しては来月以降はね出れると思うので楽しみです。来月の博多の話が行きます。嬉しい、ありがとう。今月はね公演出ないですよ。今月末っていうか今月出ない。普通にと休みがないです。舞台楽しみにしてます。ありがとうございます。楽しいこと続く。そうだね、なんかグッズ、これも転売もね、なんか撮影なんかの撮影があるんですけど。ミイラどうしようかなとかいろいろ考えてるとか、今22歳だからなんか何でもやりたいことできるけどさ、やりたいことありすぎて何しようかなってめっちゃ最近思うんだよね。博多のおすすめの場所ありますか。何だろう、何系やろうか。でももつ鍋はね絶対に食べてほしいです。あ、わかにゃんと話したよ。コンサートはねめっちゃ卒業生来てたからめっちゃ話した。一期生さんとも喋ったし、わかにゃんとももちろん喋ったしっていう感じです。このグループのメンバーとお話できました。昨日だよね、昨日はマジでなんかあの折り面が多分 HKT は昨日のメンバー葵ちゃんと私しかいなかったんだけど、 NMB さんおらんくてみたいな、マジでね折り面がおらんくて、でメンバーもね HKT もほぼほぼもう初期面がいないみたいな感じで、他のグループの方もそんな感じだと思うんですけど、だから友達っていうか全然なんか喋ろうっていう人がいなかった。あの
コミハルちゃんとかなーちゃん、なーちゃんもね卒業しちゃったので、そうって感じですね。SK のヨコニャンとかね一緒に舞台出たことあるけど、そんぐらい。あと小田えりちゃん、小田えりちゃんは歌唱力で一緒だったりとか。そんな感じです。そう、みんなで丸になって温まってました。で本番中はねいっぱい動いたので全然寒くなかったです。お腹がずっと鳴っとるんよね、リモート稽古の時から。マグカップはね、これはねこの名前なんだっけな、うさまる、うさまるです。チカのマグカップではない。チカかわいいよね。コンポタ買えばよかった。この前さ、カンカンのコンポタをさ人生で3回目ぐらい飲んだんだけど、あったまってよかったです。今日は早く寝るそうやね。とりあえずセリフも入れないかんけど、今日はひとまず早く寝れそう。特にねコンサート前とかは昼夜で30-30ぐらい曲が25-25ぐらいかな、25-25ぐらいセットリスト曲あるので、そう毎回ねヒーヒー言いながら覚えてるんですけど、とりあえず大きなコンサートはねまだ一旦終わったので、そう覚えなきゃ、毎日ねちょっと読んで覚えていきたいと思います。今日はね八百屋が空いてる時間に帰れたんですよ。なんか八百屋って結構早く閉まるやん。だけどねナスビとピーマンとアスパラガスを買いました。でお家にはキノコとレタスがあるからなんかねしたいなって思ってるんだ。本当は洋服屋さん行ってるのすごい、なかなか行けないんですけどね、空いてる時間帯に帰れた時はなんか行ってみてる最近。なんか松久間健太さんがリツイートしましたというツイートが通知が来た。
そう、TNC さんで MC をさせてもらってる番組があるんですけど、そう、それ月1レギュラー番組に昇格したの。走り続けてますね。逆にやってないことってなんだろうっていうぐらい最近やりたいことをね、させていただけてる感じがする。なんか自分からさ、その歌の大会出たりとかそういうのはあるけど、そういうのもあると思うけど、なんかやりたいって思ったことはね、マジで全部できてると思う。選抜目のところにいるのを見ると実感がすごい。そうだよね、本当に。やっぱなんかさ、メンバーのさ差とかないのにさね、え、不思議だよね。なんか私に入ってフルスルスルスルっとるフルスルっとるでしょ。駆け抜けます。そう、横浜のねコンサートの時にあのレンズ回信途切れちゃったんですけど、で次の日もね結局間に合わなくて行けんかったよね、できんかったよね。そうだから、まあまちまちやっていきたいと思います。ぼちぼち身を結んだ。嬉しいですね、そうやって言ってもらえて。でさ、ナコのさ卒業コンサートでさ、センチメンタルトレインを選挙入ったメンバーを序列前にしてやったんだけど、いや懐かしかったっていうかさ、本当に大きいことだったよね。本当になんかマジですごいなって思ったし、あれでさもっと頑張ろうって思えたし、いつも励まされてます。皆さんの支えがねあって、ありがとうございます。これ選抜入った時めちゃくちゃ喜んでくれてさ、みんなが嬉しかったし、なんか自分のなんだろうな、挑戦力を見習いたい。いや私月刊エンタメまだ見てないの、見たい。飛び込んでいける挑戦力を見習いたい。だって人生はねやっぱ一度きりですからね、後悔しないように生きていきたいなというか、まあ、常になんかやっぱ新しいことをしてたいなっていうのはあるから、何歳まで夢を追いかけるかとか
どういう環境に自分がいたいかとか、どういう人たちとやりたいかとか、そういうのね、最近よく考えています。だからやりきったなって言えるのがいいよね、一番。だから今までなんか、今現時点でマジで後悔してることないから、いろんなことが積み重なってさ、良かったなって結果的に思えるもんだと思う。ずっと選抜入れない時期もあったけど、だからそういう時に歌唱力大会があって、拾う神がいるかなって思って出てね、自分と向き合うことができたり、それで今にね繋がってて、音楽番組の MC させてもらったりとかさ、あとはコンサートで歌ったりとか、クルイさんとね、川崎隆也さんと歌わせてもらったりとか、いろんな楽しいことがあります。ゴスペラーズの黒沢さんからプロデュースしてもらって曲出したりとか、そう、日差しさんとセッションしたりね、すっごい嬉しいですね。だからこれからも、なんだろう、自分がやりたいって思ったことに挑戦したいというか、まあ挫折もね、その分たくさんあったし、これからも多分いっぱい挫折するだろうけど、それすらね面白いって思える人生でありたいと思います。ピャーン。なんか、あ、すごい、何これ、なんだ今のボールのやつ。3月、4月か。ゆかちゃんのページ開いてびっくり。あらら、ゆかちゃんのページとかあるの？どんな感じなんだろう。早く見たいな、月刊エンタメ、マジで。届いとうかな、福岡の事務所に。ね、たくさんページ載ってた、嬉しいね。ちょっとランキングを読みますね、早めですわが。ねーでじーん、小羽太郎支店長、ドン100キロさんが、加藤ちゃん、肉、ありがとうね、みなさん。あ、電子もあるんだ、いいね。え、そう、東京のコンビニ見たっちゃけどね、なかったと。で、福岡のコンビニにももう来てるかもね、もしかしたら。できないことがあるのかと思うぐらい再食顕微。いや、できないことばっかよ。だから人よりもいっぱいやるしかないですよね、っていう感じ。でも諦めるのはないかも。なんかでき苦手なんですけど、私ダンスとかも苦手だから諦めるっていうのはないかも。苦手だから人よりもいっぱいやるっていう感じです。だからダンスとかは結構自分でできる限り頑張るけど、できなすぎるから、今先輩も一人しかいなくてね、ほぼほぼ後輩しかいないから、後輩の折り面の子とか、博多吸血鬼とか、この前ダンス曲やったんだけど、その時は後輩に教えてもらったりとか。マジでそんな感じよ。立ち位置も全然間違えてさ、めっちゃ言われるしさ。立ち位置めちゃくちゃそうだね、ほんと苦手で覚えるの。ここ違いますよってめっちゃ言われるし、なんか苦手なことはいっぱいあります。ではね、乗り越えていかなきゃです。13位から読みますね。じゃあ13位から、かっちゃん、加藤ちゃん、きのぴん、ケネス、はるな、やまぽ、うちてつ、りゅうが、肉、さんが、3位がドン100キロ、
ありがとう。キンキー。2位がノブ。ありがとう。そして1位がコウハー太郎支店長。ありがとう。サイン入りクリアファイル届いた。嬉しい。ありがとう。じゃあまたお会いしましょう。明日は撮影か。生写真撮影だ。またねー。あ、そう、昨日もね、そう、ねねちゃんポジに急遽変更なったんだよね。おかぱんポジが折り面で言うと、みくりんが体調不良で15人になったので覚えました。そう、それもねちょっと難しかった。楽しかったですね。めっちゃ外でいい景色で、ありがとう。これからも楽しい人生を。ではまたね。バイバーイ。